はい、こんにちは。今回なんですけれども、こちら、サウンドピースから新しく発売されましたインナーイヤー型の完全ワイヤレスイヤホンですね。Air 3 Deluxe。こちらをですね、レビューしていきたいと思います。この Air 3 Deluxe は VGP2022 サマーの5000円以上6500円未満の部門で金賞をですね、獲得したモデルとなっていて、安価なインナーイヤー型の本命のですね、完全ワイヤレスイヤホンになっています。このチャンネルだと、このですね、Air 3っていうモデルですね、デラックスが付いてないノーマルの Air 3ってモデルも前ですね、レビューしたんですけども、この Air 3 Deluxe になって、アプリにも対応したりとかしてですね、イコライザーの調整なんかもできますし、結構ですね、パワーアップしているモデルになっていますので、こちらですね、レビューしていきたいと思います。今回ですね、この Air 3 Deluxe はサウンドピースさんからご提供いただいたんですけども、金銭の授受は一切ありませんし、今回もですね、ガチレビューでやっていきたいと思います。このチャンネルでは完全ワイヤレスイヤホンを中心に、レビューや比較動画をアップしてますので、気になる方はチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それでは行きましょう。はい。ということで、サウンドピース Air 3 Deluxe のスペックや価格からですね、ご紹介していきたいんですけども、Air 3 Deluxe はインナーイヤー型の完全ワイヤレスイヤホンということで、ノイキャンや外音取り込みには未対応のモデルとなっています。ワイヤレス充電も未対応ですね。片耳のイヤホンのみでの使用は可能で、片耳で使用した時はモノラル再生となります。マルチポイント接続も未対応です。で、Bluetooth のバージョンは 5.2、対応コデックは SBC AAC aptX アダプティブにも対応しています。ドライバーサイズは 14.6mm というですね、かなり大きいドライバーが搭載されているモデルですね。充電時間は最大2時間。バッテリー持続時間はイヤホン本体が最大5時間。イヤホンケース併用で最大21時間となっています。サイズは記載の通りでかなりですね、コンパクトなイヤホンになっていて、ちょっとですね、スティックですね、ステムの部分がちょっと長いっていうのはありますけども、全体的に小ぶりなですね、イヤホンになっています。カラーはですね、今回ご紹介するブラックの他にホワイトというですね、2色展開となっています。重量もですね、かなり軽くて、ケースとイヤホンですね、両方合わせても 36.5g ということで、かなりこちらは軽いですね。イヤホン本体も片耳ですね、4.1g ということで、こちらもですね、かなり軽いので、重たいものをつけたくない方にはとてもいいかなと思います。放水規格は IPX4、充電ポートは USB-C、保証期間は1年間となっています。で、その他としましては、サウンドピースもですね、最近アプリがですね、使えるようになってきて、この Air 3 Deluxe もアプリに対応してますので、イコライザー設定なんかにも対応しています。脱着センサーがですね、搭載されていますので、イヤホンをつけた時の音楽の自動再生とか、外した時の一時停止なんかを行うことができます。で、インナーイヤー型のイヤホンということで、このチャンネルでは、この間ですね、アンカーサウンドコアのライフノート 3S をレビューしたんですけども、それのライバル機種になるかなと思っています。価格は Amazon で5880円ということで、クーポンコードを使うともうちょっと安くなるんですけども、普通に買おうとするとこの値段となっています。こんな感じのスペックになっていまして、アプリでですね、イコライザー設定なんか対応できるようになったっていうのは結構大きなですね、変化なのかなと思っています。はい、ということで、サウンドピース Air 3 Deluxe の外観やデザインについて見ていこうと思うんですけども、イヤホンケースはこんな感じになっていて、ケースの表面はこんな感じで光沢がある作りになってますが、質感はですね、そんなにツルツルしちゃって滑ってしまうっていうことはないと思うので、持っていてですね、ピュッてどっか落ちてしまうとか、そういう心配はないかなと思います。前面にこんな感じでちっちゃいですね、インジケーターがついているのと、ここにですね、リセットボタンもついています。で、裏はこんな感じでサウンドピースとですね、裏にここに書かれてますね。で、下面に USB-C の端子がついてますので、こちらから充電することになります。前にですね、ご紹介しましたこちら Air 3なんですけども、こちらと比べるとこんな感じで、ケースの方はちょっとですね、大きめになっちゃったかなっていう感じはあります。ちょっとですね、デラックスというだけあって結構ですね、この光沢があったりするのがデラックス感が出てるのかなっていう感じもしますけども、こんな感じの違いがありますね。で、ライバル機種になりそうなアンカーサウンドコアのライフノート 3S のイヤホンケースと比べるとこんな感じですね。アンカーの方っていうのは結構厚みがあるので、ポケットの中に入れるのはちょっと厳しいかなって感じはするんですけれども、サウンドピースの方は薄いので、ポケットの中にでも十分ですね、入るサイズかなっていうのがいいポイントかなと思います。ケースを開けてみるとこんな感じですね。Air 3の方からですね、良くなった部分としましては、ケースを開けといて、傾けてもですね、この蓋がですね、勝手に閉じてこないっていう部分がとてもいいかなと思っています。Air 3の方っていうのは傾けるとですね、パタンって閉じちゃって、これがですね、私ちょっと嫌だったんですけども、これがですね、しっかりと止まるという部分は良くなってるんじゃないかなと思います。ケースの蓋とか、イヤホンのマグネットの強さもチェックしていくと、これですね。蓋なんかマグネットですね。手で開けてみるとめちゃくちゃ強いって感じはしないんですけども、振ってもですね、全然開くような感じがないので、それはいいポイントかなと思います。イヤホン本体のマグネットは、
イヤホン本体のマグネットも相当強く振らないと外れる感じがないので、これもいいかなと思います。こういうですね、スティックがついたイヤホンで縦に収まっているものってどうしても振るとですね、外れてしまうことってよくあるんですけども、これ全然外れないので、とてもいいかなと思いますね。イヤホン本体なんですけども、こんな感じのイヤホンになっていて、このイヤホン本体はエアー3とですね、全く一緒っぽくて、違いっていうのがわからないぐらいで、ちょっと混ぜちゃうとどっちがどっちかわかんなくなっちゃうぐらいのイヤホンになってますね。こんな感じのサウンドピーチのロゴがあって、結構スティックが長いですね。裏に行くとこんな感じ。ここにですね、なんか接触のセンサーがあるみたいで、こちらでイヤホンを装着した時の自動再生なんかを行うことができます。本体自体は結構プラスチック感はあるかなとは思いますね。で、この間ご紹介したライフノート 3S と比べるとこんな感じになっていて、どちらもインナーイヤー型なんですけども、見た目は全然違うイヤホンになっていますね。本体の高級感みたいなものだけでいくとサウンドピーチのがあるかなとは思うんですけども、こんな感じでだいぶ違いがあります。で、付属品も一応ご紹介しておきますと、インナーイヤー型ということで、これぐらいしか入っていないんですが、USB-A という USB-C のケーブルですね。短いものが1個入っているのと、あとマニュアルがですね、入ってます。日本語でも書かれていて、6ページですかね。6ページ分日本語で書かれてますね。はい、続きまして装着感についてなんですけども、装着感はですね、こちらですね、とても軽くて 4g ぐらいしかイヤホンの重さありませんので、めちゃくちゃですね、装着感軽いですね。インナーイヤー型ということで耳の奥にですね、ブスッと入る感じはもちろんありませんし、めちゃくちゃ快適です。インナーイヤー型のイヤホンって私結構ですね、耳から外れてしまうってことをですね、前からご紹介しているんですけども、これはですね、そんなこともなくて、頭を傾けたりなんかしても全然ですね、外れる感じはないので、とてもいいかなと思ってます。十分ですね、長時間つけていたりとか、外出する時なんかにつけていっても全然外れる感じがないですね。で、イヤホン装着したところを写真で撮るとこんな感じに見えるんですけども、結構ですね、スティックが長いということがあるので、やっぱりこんな感じでですね、結構耳からははみ出てる感じ見えるかなと思います。色が黒ということで、肌の色と違うので、そういう部分でもちょっと目立つ感じもあるかなと思います。この Air 3 Deluxe はホワイトというですね、色がありますので、ホワイトにすればここまでですね、目立つことはないと思うんですけども、こんな感じでですね、スティックというかうどん部分が長くですね、はみ出てるような感じに見えますね。で、装着したところを前の方から見るとこんな感じに見えるんですけども、完全にですね、このスティックの部分が頬に沿う感じっていう感じじゃないんですけども、外側にですね、大きくはみ出てる感じはないので、そんなにですね、頬とスティックの間がめちゃくちゃ空いているわけではないので、前の方からですね、アクセサリーとかマスクの紐なんかが来てもそんなにですね、引っかかってですね、落ちてしまうと心配も少ないんじゃないかなと思いますし、前から見た時に違和感なんていうのも少ないのかなと思ってます。で、先ほどから登場していますライフノート 3S と装着感を比較すると、ライフノート 3S の方がですね、ピタッとですね、最初は密着する感じはあるかなと思うんですけども、私の場合、こっちはですね、歩いていたりするとちょっとずつ、ずれてくる感じはあるんですけども、サウンドピーチの方が、私の耳の場合は、そんなにですね、ずれてくる感じもなくて、こっちの方がですね、つきやすいかなと思いましたね。続きまして、アプリでのカスタマイズ性について見ていこうかなと思うんですけども、サウンドピース Air 3 Deluxe はアプリにも対応してまして、アプリでカスタマイズを行うことができます。で、接続するとこんな感じでですね、Air 3 Deluxe と書かれているんですけども、こんな感じで見えます。アプリでですね、できることを見ていくんですけども、左右のイヤホンのバッテリー残量が分かったりとか、リセットなんかもできますね。あとこんな感じで、ボリュームのコントロールがこんな感じでアプリからも行うことができます。で、可変的なイコライザーとですね、日本語になってますけども、これですね、聴力テストみたいなことをして、こんな感じですね。イヤホンから音楽が流れて、それがですね、何回鳴ったかっていうのを選択していって、それをどんどん繰り返していくと、皆さんの耳に合わせたイコライザーを作ってくれるということですね。で、私の場合はなんかこんな感じの結果になったんですけども、自動ですね、イコライザー作成してくれる機能なんかもあります。あとは、事前設定となってますが、プリセットですね。こんな感じでデフォルトから、あとは8個ですね。別のプリセットが選べて、合計9個のプリセットから選ぶことも可能ですし、カスタムイコライザーとして6バンドのですね、音域をですね、上げたり下げたりっていうのを自由にすることができます。買ってみたはいいものの、ちょっとですね、自分の耳に合わなかったって時とかは、こんな感じでですね、イコライザーで音を変えることができるっていうのがとてもいいポイントですね。Air 3 Deluxe はインナーイヤー型でノイキャンとかもちろんついていないんですけども、このノイキャンのですね、この表示が出ちゃってるっていうのはちょっと変だなと思ったんですけども、これはですね、変えようがないので、これタッチしても
変わらないですね。あとゲームモードなんかも搭載しているので、これオンにすれば遅延をですね、少なくしてくれるというものになってます。で、これが装着の自動検出ということで、これをですね、オンにしておくと、イヤホンをつけた時に音楽の自動再生とか、イヤホンを外した時に一時停止なんかを行うことも可能です。アプリでですね、できることっていうのはめちゃくちゃ多くはないんですけども、主にですね、イコライザー設定なんかのカスタマイズができるという形ですかね。こんな感じのアプリが使えるようになったという感じになってますね。はい、続きまして音質についてなんですけども、音質はですね、低音強めの調整になっていて、はっきりとですね、低音を鳴らしてくれる音になっています。サウンドピースって結構ドンシャリ系の音っていうイメージだったんですけども、高音域のシャリシャリ感というのはそんなになくて、結構ですね、聞きやすい音になっていて、十分ですね、快適に音楽が楽しめるかなと思います。この価格帯でインナーイヤー型欲しいっていう方には本命のですね、選択肢の一つになるんじゃないかなと思っています。先ほどからご紹介しているライフノート 3S と比べると、こちらはですね、レビューの時に言ったんですけども、とにかく低音が強すぎて、もうちょっとこれはやりすぎなんじゃないのっていうのをお伝えしたんですけども、こんなにですね、低音に寄ってないですし、私はサウンドピーチのですね、こちらの音がとても聞きやすくてですね、音だったら間違いなくこっちの方が好きだなと個人的には感じています。イコライザーで音をですね、調整することもできるようになりましたので、さらにですね、自分の好みの音に近づけることも可能ですので、イコライザーでですね、調整するっていうのもとてもいいかなと思います。この6000円弱のイヤホンで音もですね、しっかりと楽しみたいって方だったら、こちらの方がですね、間違いなくおすすめですので、検討していただければと思っています。続きまして操作感についてなんですけども、操作はイヤホン本体のこのですね、サウンドピースのロゴの部分ですね、こちらをタッチすることで操作することができるんですけども、音量の上げ下げ、曲送り曲戻し、音楽の再生一時停止、それからゲームモードですかですね、その辺も全部イヤホン本体でもちろん行うことができますので、そこは良かったんですけども、タッチセンサーがちょっと小さめですので、そういう部分だとライフノート 3S に比べるとちょっとですね、操作はしづらいかなと思います。感度なんかは悪くないので、十分ですね、操作できるんですけども、慣れるまではタッチセンサーの場所がちょっと分かりづらいって思うかもしれないので、そこはですね、何回も操作して慣れていただけるといいかなと思います。右をワンタップで音量を上げる、左をワンタップで音量を下げるというですね、操作が割り当てられているんですけども、タッチしただけでですね、音量がですね、ポンって上がっちゃうので、そこがですね、ちょっとびっくりしちゃう部分というか、2タップで音楽の一時停止をしようかなと思ったら、ワンタップに認識されちゃって音量が上がっちゃうみたいな時にちょっとびっくりしたってことがあったので、ちょっと注意かなとは思いましたね。タッチ操作にこだわりたいっていう方ですと、アンカーの方がですね、やりやすいかなとは思います。最後に通話品質なんですけども、通話品質はいつも通りですね、Zoom で録音した音声がありますので、こちらをお聞きください。はい、こんにちは。こちらはサウンドピース Air 3 Deluxe とスマホを接続し、PC と Zoom でつないで音声を収録しております。PC 側で音声を収録しておりますので、オンラインミーティングを行うと、このような感じで相手に音声が届くことになります。いかがでしたでしょうか。通話音声もですね、この価格帯にしては十分ですね、いいなと思っていて、やっぱりこのスティックの部分ですね、この部分が長くて、ここの部分にマイクがついていたりとか、マイク自体もですね、もう1個ついているということで、マイクは片耳2個ずつですね、ついているということなんですけども、十分ですね、いい音が取れてるんじゃないでしょうか。このですね、ライフノート 3S の場合は、スティックの部分っていうのが短いのか、若干ですね、声が小さくなると音が拾いきれてないような感じがしたんですけども、サウンドピースの場合はしっかりと拾えているなって感じがして、音質もですね、結構いいのかなと感じています。ですので、通話品質に関してもですね、機械音っぽさはですね、やっぱりここの価格帯ですので、完璧とはちょっと言えないんですけども、この価格帯としては十分ですね、レベルの高い通話品質をしているんじゃないかなと思っています。はい、ということで、ここまでサウンドピース Air 3 Deluxe のレビューを行ってきたんですけども、ここからは気になった部分についてもご紹介していきたいと思います。気になった部分の一つ目なんですけども、先ほどこの Air 3 Deluxe はアプリが使えるっていう話をしたんですけども、アプリを使うためにはサウンドピースのですね、登録が必要で、これ他のメーカーでもですね、よくあることなんですけども、登録をするときにメールアドレスなんかを登録するんですけども、そうするとですね、ワンタイムパスワードのメールが来るんですけども、そのメールっていうのがこんな感じで、中国語で来るんですよね。これがですね、ちょっとせっかく日本で商品発売してるんだったら、ここですね、日本語で来てほしかったなと思うんですけども、必要なのはこのですね、この6桁の数字だけなんで、別にわかるっちゃわかるんですけども、中国語だったのがちょっとあれって思いましたね。こういうのですね、気にされる方もいらっしゃると思うので、そういう方ですと、ちょっとですね、不快に感じちゃうかもしれませんけども、機能で使う分には別に問題はないかなと思っています。気になった部分の2つ目なんですけども、2つ目はアプリをですね、使おうとすると、先ほどもお見せした通り、
こんな感じで、使える機能じゃないのにノイキャンの項目が表示されちゃうということで、これはちょっといまいちだなと思いました。最初からノイキャン使えないっていうのはもちろん分かっていたんですけども、ノイキャンの表示がですね、されちゃうということで、このノイキャン使えないイヤホンを接続した時はこの項目がですね、非表示になると押してくれると良かったんですけども、これがですね、入ってしまうということで、これちょっと気になったかなと思います。これをですね、ただ無視すればいいだけといえば、それだけなんですけども、ちょっと気になっちゃう方にはちょっと気になるかなとは思いましたね。で、最後のですね、気になった部分なんですけども、このイヤホンケースですね、こちらにリセットボタンがついてるって話をですね、したんですけども、ちょっと見えるかわからないですが、このボタンっていうのがですね、ちょっとぷくってですね、膨らんでいるというか、若干ですが飛び出ているという形になっていて、これですね、リセットボタンなんで、長押ししちゃったりするとリセットかかったりしちゃうので、押したいと思った時だけは押せればいいんですけども、このちょっとですね、出っ張っていることによって、ついついですね、カチカチ押してしまうということがあって、これはですね、くぼんでいたりすると良かったかなと思うんですけども、こちらはですね、ちょっとですね、出っ張っているという形になります。先ほどですね、ご紹介した Air 3の方も、この前面にですね、ここに実はリセットボタンついてるんですけども、これはですね、出っ張ったりしてなくて、別にくぼんでるわけでもないんですけども、不意に押してしまうって感じじゃないんですよね。ただ今回の場合はちょっとこんな感じで出っ張っているので、これはちょっと気になったかなと思います。なんかの表示にですね、ポッて持った時に、ちょうど中央ですし、カチッとですね、押してしまうということがありましたね。3秒長押しとかしない限りは勝手にペアリングモードになったりとか、10秒ぐらい押さないとリセットされたりしないんですけども、もしかするとカバンのですね、細かい隙間の方にスッて入れちゃうと、ここがですね、ずっと押されちゃってるみたいなことが発生するかもしれないので、その辺はですね、ちょっと気をつけていただければいいんじゃないかなと思いますね。はい。ということで、今回、サウンドピースイヤー3デラックスのですね、レビューを行ってきました。デラックスというだけあってですね、イヤホンケースが結構光沢があって、ちょっと高級感が増していたりとか、アプリでですね、イコライザー設定ができたりとか、そういう部分でですね、かなり Air 3に比べても良くなってるんじゃないかなと思います。ちょっとですね、イヤホンケースが Air 3に比べると若干大きくなっちゃってるので、そこはどうかなっていう感じはあるんですけども、大きくなったといっても、他のですね、完全ワイヤレスイヤホンに比べればそんなにですね、大きいわけでもないですし、ポケットの中にでも十分入るサイズ感になってますので、そこまでですね、マイナスなポイントではないのかなと思っています。で、途中でもご紹介しましたけども、ライフノート 3S ですね、この間ご紹介したアンカー初のインナーイヤー型の完全ワイヤレスイヤホンに比べると、音質なんかも個人的にはこちらの方がですね、低音は強いんですが、アンカーほどじゃないですし、かなりですね、いろんな楽曲が聴きやすい音になってるなと思っていて、音質なんかもこちらの方がですね、私としてはお勧めできるなと思いました。アプリのカスタマイズ性はですね、アンカーなんかに比べると、まだ若干ですね、少ないというか、プリセットなんかも少ないですし、やっぱりですね、まだアプリがですね、できたばっかりっていう感じはするんですけども、イコライザー設定がですね、できるだけでも十分かなとは思いますので、私がですね、ライフノート 3S とこの Air 3 Deluxe をですね、どちらをお勧めするかっていうのだと、やっぱりですね、こちらの Air 3 Deluxe かなと思っています。デザインなんかも全然違いますので、その辺でですね、どちらがいいかっていうのを選んでいただくといいのかなと思いますけども、私としてはこちらの方をお勧めしたいなと思ってますので、ぜひですね、参考にしてみてください。はい、ということで今回の動画はここまでとなります。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画が良かったなと思ったら、グッドボタンやチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。このチャンネルでは完全ワイヤレスイヤホンのレビューや比較動画を中心にアップしていますので、気になる方はこれからもチェックしていただけると嬉しいです。それから私はブログもやってまして、ブログでも完全ワイヤレスイヤホンのレビューや比較記事をアップしてますので、時間がある時にチェックしていただけると嬉しいです。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。